今日はね、イオンさんのライブでショッピングに出演させていただきまして、そうそう、イオンのショッピングのやつ、イオンのショッピングのやつ、あ、そうだからね、ホテルやからね、なんもないんよ、スタンドも何も。そうそう、ダイヤモンドさんと初共演させて、めっちゃおもろかった。ちょ、またね、アーカイブ上がるそうなので皆さんも見てほしいんやけど、マジ見てほしい。おもろかったな。わ、マイチ、スノードームありがとう。でね、そう、明日、いよいよ YNN の24時間生配信が始まるんですけど、台本来てないねんけど大丈夫？台本がね、来てなくて、え？大丈夫かな？まあ、多分ね、ね、どうなんやろ。そうそう、 M1 出てらっしゃった。そう、いや、前台本結構前に来たはずなんやけど、来てないな。だから明日大阪に帰りの配信ですね、メイン MC。 そう、まあでもね、こういうのも YNN やから許されるんですよ。そう、我がにゃんとメイン MC なので、アドリブで24時間はえぐいでー、えぐいでそうで、ナングラがね、あさってまでで時間ねえと思って、大喜利、大喜利やんね、二度見してしまうクリスマスプレゼント。こんなポテチバリバリ食べてますけど、うん、なんかいいね、この暗さ。なんかホテルってさ、暗いよな、全体的に。うまっ。合ってないようなもんですから、 YNN の台本は。あ、修造さん、プレゼントありがとう。あ、みんなプレゼントが。そう、わさビーフってさ、わさび言いながらさ、辛くはないやん。確かに、吸気性出んのかな、出るんかな。あ、皆さんどうですか、あれ入会してくださりましたか、マイティールーム個人公式コミュニティっていう、まあ言ったら私のファンクラブみたいなのがね、メンバー個人個人にできたんですけど、ちょっとね、使い方全然分からへんくて、なんかみんなの方が分かってるんちゃうかなってぐらいね、私全然分かってないんですけど、で一旦ね、一回写真は載せてみたんやけど、みんな見れてるっぽかったからよかった。うん、あ、飛び散った。あ、入ってくれた。そう、あっちでもね、生配信とか
楽しみ。あ、白米さん、角どもありがとう。入会済み。え、コメントできひんのあれ。あ、コメント、あ、そう、でも配信見るには皆さんにも、なんだっけな、ファンストリームやったかな、ファンストリームっていうアプリを皆さんも入れないと見れんらしくて。あ、そうそうそう、ファンストリーム、そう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 。あら、皆さん、まずは迷ってる方も1ヶ月入ってみてください。入ってみてください。まあでもね、モバメとかもあるからね、皆さんも難しい方いらっしゃるかもしれない。うん、うん、お疲れ。あ、キムケンさん、クマありがとう。ね、コンテンツがコンテンツやって、コンテンツがね、増えてるから皆さんもチェック大変になるんちゃう。そうよ、ほんでなんとなんと12月の31までに入ると、ニックネーム&サイン入りの生写真がもらえちゃいます。これやばない？やばくない？だってさ、だってさ、だってよ、サイン入りってまず、まあ、ショップで直筆のランダムめっちゃ高確低確率でしか当たらへんやん。さらに生入りやで。生入りやばくない？生入りのサイン会みたいな、まあ、サイン会のないけどさ、サイン入りニックネーム入りやばくない？ポテチ食べながら言うてますけど。あ、みんなニックネーム早いもん勝ちやって、急げ急げ。そっか、じゃあかぶったら、じゃあもうマイティって無理なんかな。ね、どんな感じなんやろ、持ってみたいけど、明日はな、無理やしな。うん、そのさ、ショールームとね、そのファンストリームの使い分けも難しいよね。あ、え、ニックネームって、そう、みんなのことやな、みんなのニックネームってことやな。だってマイティって書いてサイン名前出しにいる。あ、みんなね、月額1000なんぼやから、ちょっとだけでもね、安くなればいいんやけどね。わ、秘密暴露、なんやろ前の秘密。秘密じゃ、秘密、自分の秘密見つけたら暴露します。ファンストリームでね、そう、モバメもあって NMB モバイルもあってっていう感じやから大変ね。メンバーの肉ね、んどうなんやろね。でも私のやつだと意味ないよね、特典。ポリポリしながらね、じゃポテチ、わさビーフ美味しい。まあでもファンストリームも24時までしか配信できひんらしくて、
今日もと一緒やんな。マイの夜中ラーメンとかでもいいな全然。いやでもマイがラーメン食べるのは夜中2時ぐらいやから2時4時までじゃ早いねん。普通の夜ご飯になっちゃう。そう、マイの夜食はね2時、2時、3時やからね。ちょっと夜食にしては早いな。うん、おじさんハートありがとう、いっぱい。そう、ブログは、そう、ブログもね、なんか一旦言ってからじゃないとできんみたいなのもあってほぼ朝飯、確かに朝早い人からしたら朝ごはんかも。通知来えへんのか。難しいね機械。でもさ、前でむずかったらみんなもむずいよな。いや、みんなの方が得意なんかな、こういうの。新しいアプリ感、アプリとか。うん、プレゼントありがとう、野原しんのすけのすけさんね。ね、なんかまだ難しいね。しかも前さ、あのルーム名決めるときにさ、ルームって絶対つけなあかんみたいな書き方が押してると思ってて、前。じゃあみんな全然なんちゃら部屋とかさ、めっちゃ自由でさ、もっとおもろいのにしたかったな。絶対ルームつけなあかんと思ったから、マイティールームっていう超普通のやつにしたら、なんかみんなめっちゃ自由にしてた。みんな自由やった。そうやね、ツイートしたらいいんか。え、まあ、ほんまにさ、しょうもない画像とか、画像というかさ、まあ世に出してない動画あるかな。まあ、いろいろ載せてみまーす。いろいろ載せてみまーす。うん、そう、あのれいこさんの沼爽快がマジでおもろい。なるほどね。やっぱなんかさ、ポテチ食べてたら自然とさ、なんかバリなんかゆるゆる配信になってるけど大丈夫これ。まあさ、今日はこんなゆるゆるやけど、もっとゆるゆるになる気がする。だってさ、これってさ全国発信なわけやん。でもさ、もうファンクラブのやつはもうだって自分のさ、ファンの人とかさ、気になってる人しか見てないってことやろ。もうそんなんね、もうお前ほんまに素出てまうで。ほんまに素出てしまうで。だからまあ皆さん、リアルマイティをぜひ見てほしい。うん、殴らないよね。二度見するやつ、二度見か。まあ、いつもさ、ナングラ配信終わってからいいやつが思いつくねん。そう、配信中は考えなってなって、その焦りでね、思いつかんねんけど、終わって余裕ができた時に、いいの思いついたってなるんです。ほらほら、肘ついてさ、ポテチ食べて、こんなん、まだちょっと猫かぶってますよ。
なん言ったら。だってこれもう世界中に見られてる。みんなに見せれるレベルのね。何がいいと思う？何グラ？何やっけあれ。二度見するクリスマスプレゼントね。二度見するクリスマスプレゼント、二度見やろ。二度見ってことはクリスマスプレゼントか。クリスマスプレゼントね。展示品って書いて、うわ嫌だ。サンプルとか貼られてたらめっちゃ嫌ないけど。実物大フィギュア。いや、友達からさ、昔やけど、あのポテチ全種類もらったことある。塩薄塩、あ、塩のり塩、コンソメ、関西だし醤油、九州だし醤油みたいな、もう全種類をまとめてもらったことある。で煙突侵入マニュアル2022や。マニュアル本えぐい。アマゾンの箱、金子さんトラッキアイピからの婚姻届け。ああ、ちょっとそれはいらんかもな。ちょっとそれいらんかもな。めちゃめちゃの唐揚げ。油まってるやつも嫌や。何やろ、なんか入ってる系か、なんかついてるとか。二度見か。わ、ルナポヨ、なんかプッシュドノエルやっけ。ありがとう。イカニ感ってなんかゴロいね。イカニ感。自転車のサドル、ありがてえ、ありがてえ。サドル、束縛って彫ってある指輪20個。あ、もうアイカやん、それアイカやん。束縛指輪はアイカやん。いや、これ時間大丈夫？時計ないな。わあ、なんかブルーレイボックス系おもろいな。ブルーレイボックス系ありやな。なんかの DVD とかマニュアル本とか。手紙の最後のように iPhone から。うわ、コピペやん絶対それ。コピペやん、嫌や。そんなおもろ。みんな思いつくな。そう言ったっけ、これアイピが誕生日プレゼント3つくれて、まず1つはお手紙ね、まあ、これは読んでもくれました。でもう1個がちいかわがサンリオとコラボしてるぬいぐるみ、ちっちゃめのやつくれて、で3個目あるって言って渡してくれたのが、あの束縛って書かれた指輪。束縛っていう指輪をくれた。アバターね、アバターめっちゃ見るんやけど最近。レンタル DVD と返しておいて。嫌やな。
束縛あるよ。一回そう、アイカと出かけた時にアイカがこれ舞ちゃんに買ってあげるって言って、その束縛指を見せてきて、いやほんまにいらんって言ってそれで誕生日プレゼントにくれました。ちなみにまだ一回もつけてはない、飾ってます。いや明日はね、台本も汚いから自分がもう全身タイツ着るかもしらんし、分からへんし、ほんまになんもないかもしれんよ。ほんまにもう普通に MC をただただやりきる可能性もあるから、そんなに期待しないでください皆さん。ほんまに何やるか、あのタイムスケジュールは出てたけどね、内容とか全然何も知らへん。もしかしたら今あの配信、うわなんか聞こえる、配信中にスケジュールというか台本が届いてる可能性はあるんですけど、チャリ、ねあるんかな全身体、どうなんやろ非公認彼女、打ち合わせあんのかなあれ書いてたっけ、あ打ち合わせは確かありました、スケジュールに多分書いてたけど、24時間分あるからね。何この ASMR、 そんなつもりはなかったな。わさビーフ前最近ずっと食べてる。どうしよっかな、 YNN さんやぞみんな。うわわか、ピザポテトもみんな好き、ピザポテトも好きやけどさ、ピザポテトって開けた瞬間フィッてならん、あの結構匂いがさあれやからさフィッてなるけど、でも味は美味しい、めっちゃ好き。うわ台本とかおもろいな、ネタバレ台本あり。うわみんなありがとう、名なんていう、名アンサーをありがとう。あおもろいな、ブルーレイ系、ブルーレイおもろいな、ワードがむずい、なんか挟まってるとか、なんやろあこれちょっとお楽しみにしとこう。ね、年一イベントやから、わ見て手にめっちゃついてる、まだ残ってるけど、そう舞がさだんだんさお笑いに貪欲になっていってさ、だから多分みんなもお笑いに貪欲になってるんやと思う。もう今これで舞がさ携帯こっちの手で触ったらもう終わりやで、このカメラのとこにこの手つけたらもうみんな終わり。のなき、えほんまに何すんの、え知らんでまいちょっと待って、えいけんのか、いけるよな、待ってかりんちゃんマイティをボケるとき今からはず今からボケますって顔してるんか、前え、でもそれ言うと渚さんもめっちゃわかる、あ、渚さん今からボケるっていうのがね、わかんのよ。取扱説明書
そうボケ顔、まあ、明日はじゃあボケ顔気をつけます。ボケる前に。今何時や。そう今日は何食べたかというと、何やっけ、あ、そう、ちょっとね帰るの遅かったから、なんかねせっかく来たしなんか食べようかなと思ってんけど、あれやったのでコンビニに行きました。結局やばい、今日なんかあかん名前、なんか数すぎる。あ、だから多分今日いつも私結構もうちょっとなんかこうカメラ置いてやってると思うんですけど、ファンストリームの方はねもう私もう喋らんなるくらい吸ってるかもしれないんですけど、喋らんかったらあかんけど、バレてんのはずいな。まあなんぐらちょっといいの思いついたので、あ、それツイートします。また来ました、ありがとう。よし、ちょうど食べ終わりました、わさビーフ。イオンの、いや全然イオンのはね前から、聞いとりましたよ。まああのあんまり期待しないでください。じゃあちょっとちょうどわさビーフも食べ終わったのでランキングを読みます。ま、あ、高政さん、ファイヤーありがとう。ランキング、あ、なんかね、いや、ショールームよりファンストリームの方がちょっとね、ちょっとルールが多かったかな。ちょっと厳しいというか。じゃあ、ほな、ランキング読みます。13位、つかさん、ありがとうございます。このわさビーフ付きの手で。ありがとうございます。12位ベルさん、ありがとうございます。11位マサヨシさん、ありがとうございます。10位の原慎之介のすけさん、ありがとうございます。9位ルナポヨ、ありがとうございます。8位ジョージさん、ありがとうございます。7位みんなの白米さん、ありがとうございます。で6位高政さん、ありがとうございます。5位マイチ、ありがとうございます。4位ひでもとさん、まいちゃんたん推しかな、ありがとうございます。で3位ともちん、まいちん好きかな、ありがとう。で2位キムケンさん、ありがとうございます。そして声聞こえる。1位ゆいと、ありがとうございます。あ、ってことはまいの声もこれ聞こえてんのか、外にでかすぎ声。皆様ありがとうございます。ちょっとそうわさびふつきの手ですけど、皆さん明日19時からやったかな、 YNN24 時間生配信見てください。見てくださいな。それでは皆さんありがとうございました。バイバイ。みんなもわさびふ食べて、あ、ファンクラブのマイティールームまだの方はよければ1ヶ月だけでも入ってみてください。ほな、バイバーイ。またナングラツイートします。